がめっちゃ強い感じでした。そうでもない。そうでもない。八日市がなんか正捕手が修学旅行でいなくて、あそうね、なんか不慣れなキャッチャーが守ってて、キャッチャーがパスボールとかをポジションいろいろ変わったみたいで、ミスが連鎖したんです。なるほどね。なんかポジション移動しちゃって。福山中央がなんかインフルエンザで。何人か休んでたみたいで、かわいそうでしたっていう感じのアップルです。なるほど、かわいそう。チャンネル登録しちゃうよ。友達10人に紹介しちゃうよ。
高評価ボタン押しちゃうよ。チャンネル登録しちゃうよ。